カレーもある。そうね。ここはささみカツが有名やから。なんかカツが綺麗、めっちゃ、ね、すごいささみだって。どうですか？もう歯茎で噛める。あささみカツ食べてみます。めっちゃ柔らかいの。めっちゃ柔らかい。なんかこう衣も美味しい。衣がめっちゃ綺麗くて薄い。とんかつも美味しい。乗り降りの際には足元にご注意ください。2番線の電車が荻窪行きです。これが鹿児島下北沢へ神だ。クリーム美味しい。パンも美味しい。なんかパンやね。下北沢には古着がいっぱいあるって聞いたので来ました。結構僕たち昔から古着とかショップ回るの好きで見てたのでちょっと楽しみです。
今回ゲットしたのは、セーター1フォローのニップ、はいゲットはいこれゲットしました。はい